こんにちはです。今回もバザー実況やっていきましょう。今回ですね、この前の公式放送でジューンブライドが強化された中で全く強化がされなかった花嫁パールバティ使っていこうかと思います。運営さん、強化してくれよ。パールバティもなんか圧縮してくれよと思ったけど、圧縮できるものが全然ナッシング。いや、これ10強プラスにしたら軽くぶっ壊れちゃうんで、もうどうしようもないんだけど、いや、なんか強化してくれてもいいじゃんかね。リーダースキルだったりスキルだったり。で、こいつのね、リーダースキルがどうぞよろしくお願いします。あー、こちらこそどうも。貴族祭の全パラ2倍、スキル使用時攻撃が2倍、回復の2コンボ以上ダメージ半減、攻撃が7倍、4コンボ加算と。いや、もうこれと言ったらもう貴族祭で回復の2コンボ毎ターンできつつ、スキルも使って、ループできるキャラ、いや、もうそれはマーシーやテラしかいないでしょうということで、こいつ使っていこうかと思います。それじゃあ行きましょうさ。これ一回ね、向こうの敵出てきたら終わります。ソウル&バーニー最高マジで。いやね、今回こいつ使っていくんだけど、いやね、ちょっともうこいつなんで強化入れなかった。で、こっちに一応属性吸収とこっちに無効貫通つけましたんで、それ以外はここでなんかいい感じにループしていただけたらなみたいな感じで、まず回復にコンボ作るのは大前提ね。あるね。お、ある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 。で、これ、このパーティーね、マジ指が少ないんですよ、めちゃめちゃ。そこがマジアウティングオーバー。で、一旦これで。いや、もうこれ火力見てください、パールバティちゃんの。こいつ火力覚醒めちゃめちゃあるんですよね。あーっと、もうすごい。いや、もうこれで貫通と。いや、マジ強すぎるね。こいつがあってさ、7強プラスが2個に、10コンボ強化が、2個に、これ、一応ね、スキブ良いのが多分強いんだけど、で、LG プラスもあると。まあ、今回こんなパーティーだけど、普通に火力枠としてもめちゃめちゃ強いし、スキルもね、3ターンで入れる操作時間と回復力と、ドロー、ロック解除で回復も作れるみたいな。めちゃめちゃ強いんですよね、こいつが。で、無効貫通してきたと。マジ終わりました、このパーティー。めちゃめちゃこいつが溜まるのを待つしかないと。いやさ、皆さん、ちょっとトークしたいんですけども、トークしてもいいですか？ダメですか？ありがとうございました。もうね、無理やり話すんだけど、うわー、これ逃げ場ナッシング。最近皆さんマイブームあります？いやさ、僕さ、最近マイブームあって、最近、食べ物なんだけど、マジ、納豆にハマってる。ガチ、納豆うますぎ、もう毎日食べてもなんかもう、もう毎日笑顔みたいな、そんぐらいうまい納豆が、マジうますぎ納豆。こんなうまい食べ物がね、地球上に存在していいのかみたいな、そんな感じなんですけど、ガチうますぎる納豆が。で、なんかさ、納豆って、なんか3パックでなんか50円ぐらいじゃないですか、確か。いや、60円ぐらいだったっけ。安すぎる納豆。いや、もうさ、いや、もう納豆もあんな腐ってんのにガチうますぎ。もう納豆作った人天才すぎるだろ、マジで。でさ、マジ納豆うますぎて、なんかもはやね、もう僕が納豆になりかけてて、なんか近所からね、臭すぎるみたいな感じの迷惑メールいただいておるんですけど、さ、マジ、おーっと、いいね、これめちゃめちゃ最強盤面来ました。で、さっきもね、納豆むさぼり食ってたんですよ。なんか、夜ご飯、今日おでん食べたんだけど、おでん食べた後に、食後のデザートでおでん食べようっつって、おでんね、おでんの後に納豆を持ってきたら、食後のデザートで納豆ね。めちゃめちゃ冷たい目で見られました、家族に。なんでこいつ、食後のデザートで納豆食べようって言いながら納豆食べてんだ、こいつ気色悪すぎ、みたいな。こんな子、うちの子じゃないみたいな、そんな感じのね、目で見られました。オッケー、これで、待って、これ回復の2コンボ組めてなくない？いや、まあ大丈夫か。なんか激減あるんで。さあ。あー、強すぎる。めっちゃ目冷たかったね。いやもうなんかもう、何みたいな。なんか、いやもう知らない人がいた。家族のはずなのに。もう冷たすぎて、もはや誰みたいな人がね、その場にはいました。で、これ無効貫通使いましょう、これ。無効貫通使って、やってくださいよ。これさ。これ2回溜め直さなきゃいけないってことですか？いや、もうきつすぎるんですけども、それ。いや、ガチきつすぎる、それ。いや、やめてほしいです。非常に。いや、で、これさー。いや、マジ、ひどすぎる、これ。これ、無効貫通、これ2体入れた方がよかった？もしかして。いや、その可能性あるな、これ。いや、ガチきついんだけど、だってこれは21ターンも貯めれるかい !21 ターンも貯めれるかい TV ですよ、これ。貯めれんやろ、絶対。もう、何年またや、もう、白が生えてまうわ、そんな、待ってたら。で、なんかさ、さっき、ポケカもね、僕抽選で当たって、もうめちゃめちゃ最近売ってないと言われてるポケカをね、ゲットしてきたんですけど、今日買ってきてね。ボックス開けたら、マジ大当たり出て、ピカチュウの、なんかマスターボール仕様のやつ出て、それね、1万8000円するやつが当たったんですよ。ガチ嬉しすぎて。いや、もう叫んだね。もう当たった瞬間に、うわーみた
感じになったんだけど、あのね、叫ぼうと思った瞬間に、あのよく見たら、あの家の窓開いてたんだよね。だから、あ、これ叫べんわと思って叫べなかったんだけど、心の中では、もうなんか、おたけびボーイ始まってたね、完全に。もう、稲妻イレブンの新曲みたいな感じでさ、もうなんか、もうめっちゃおたけび上げてたんですけど、気持ちの中ではね。うわ、もう吸収までされてる。いや、もう最低、こいつ。ガチ、キショすぎる、こいつ。何、こいつ、マジ、キモすぎ。キモすぎる、こいつ。待って、キモすぎない、こいつ。でもこれ、違う誕生入ります。よっしゃ、1個下げた。こっちやったらもう余裕のよっちゃんイカタローマルバーブラザーズだろうと思うことで、バイバイ。よ、こっちで行こうか。で、ここは十字で決めつつ、いや、かっこよすぎる十字で決める男。オッケー、これで。さあ。いやさ、マジで嬉しかったなぁ。もう、めちゃめちゃ嬉しすぎて、おたけび叫びまくったもんね。もう近所迷惑かなって思ったけど、まあまあまあ、近所迷惑じゃない程度にね、なんか、よし、よっしゃーみたいな感じで喜びました。いや、ガチ嬉しすぎた。で、これ使って、いや、ピカチュウマジ好きなんだよね。マジ可愛すぎる、ピカチュウが。で、ここで、こう消して、こう、こうで。こんなんで。わー、もうちょっと、あーっと光が全然うまく組めてないけど、まあ、こんなんでも余裕でしょうということで、もうこれ時代の暴力でぶっ倒してるけどね、もはやこのパーティーで使ってる意味とは、みたいな感じのね、ところ正直ありますけど、まあ、全然ね。で、いや、強えな。あ、で、そう、納豆食ってた、あの、続きのトークあるんだけど、いや、聞いてよ。いや、納豆マジうますぎて、うめうめって食ってたらさ、あの、納豆をさ、あの、服に落としちゃったんですよね。マジ最悪。でも、納豆ともう、しかも、あの、白 T に落ちやがった。もう最低。いや、もう、なんか、茶色になったんだけど、僕の白 T。もう、全茶色。もう、すごい、うんこ漏れたのかなみたいな。なんか、そう、まあ、最悪、マジで。もう、汚い。もう、匂いもやばいんだけど、まあ、幸いなことにね、この T シャツ、あのね、あの、犬の絵柄なんだよね。だから、なんか、あの、その、犬の匂い原作再現みたいな感じで、逆にいっか、みたいな、それがオシャレみたいな、その、匂いがする、あの、なんか消しゴムみたいなのあるじゃないですか。それみたいな感じで、逆にいいか、みたいな感じでね、思って、なんか、自分で解決しました。いや、マジで、良いね。ただね、これさ、皆さん、聞いてほしいんですけど、これさ、知り合いに、僕あんまり田舎なんですけど、住んでるところ、東京に行っちゃった子がいるんですよ。で、その子が、あの、くれた T シャツなんですよ、これ。最近東京に行っちゃった子で、その子にね、もらったやつを、あの、納豆を落とすっていう、もう最悪、もう、なんか思い出の品、納豆なんだけど、僕の。もう納豆が逆に思い出みたいな。もうそんな感じになってる。いや、もう最悪。もう納豆すぎるんだけど。もう T シャツ納豆もう、やばいってこれ。でもね、なんかいろんななんか柴犬だったり、まあなんか柴犬だったり、まあ柴犬だったり、他のね、犬の名前が全くわかんないんだけど、まあ逆に可愛いかなみたいな、そういうおしゃれでね、行こうかなと思います。さあ、これ消させていただく。いいね。あ、いいね。これなんで。あの、皆さん、あれしてます？皆さん、恋愛。なんかさ、僕さ、もう恋愛どうでもいい系男子なんですけど、みんなね、なんかそう、ドラマとか見ててキュンキュンすんのかな？いやさ、僕さ、なんかドラマ見てもあんまりキュンキュンもしないタイプなんですけど、なんかちっちゃい頃ね、少女漫画読んでた時期も若干あったりはしたんですけど、いやー、マジいいね。なんか、そういうなんか恋愛してる子見たら、いやもうこっちがね、なんか笑顔になっちゃうよみたいな感じになってますよね。マジおっさんすぎないか。で、いやなんか、最近の子ってさ、なんか、どういう告白するんだろうね。なんかさ、昔の人だと、なんか月が綺麗ですね、みたいな。逆に僕はね、なんか、太陽が汚いですね、みたいな、お前ブスです、みたいなこと宣言されるかな、みたいな感じなんですけど。あ、来ました。うーわー、覚醒向こう持ってきてないんですけど。いやー、どんなこと言うんだろうね。なんか僕がね、逆に告白する立場だったら、なんて言おうかな、みたいな感じなんですけど、なんか、なんだろうな。なんか、なんか、メソポタミア文明、一から一緒に作りませんかみたいなことしか言えないんだけど。オッケー。うわー、上がりましたけども、まあ時代の暴力でね、これでぶっ倒せるかなみたいな。うわ、いいね。いや、強すぎる。あー、強えー。チャンネル登録をめちゃんこしてほしい。